か。一つを犠牲にするのは勇気でも何でもない。俺は大きな犠牲も一つの犠牲も出さない。綺麗事かもしれないけど今はそれしかない。香川さん、あんたの家族無事だよ。俺は助けたいから助けただけだ。で、俺やっと答えを出した。戦うよ。ゆいちゃんを助けたい。お前の言う通り迷っていても誰一人救えないならきっと戦った方がいい。戦いの辛さとか重さとかそんなの自分が背負えばいいことなんだ。自分の手を汚さないで